司会の中山由紀恵です。はいどうも、司会の中山サイドです。はい、紅白の鳥を飾っていただくのは石川さゆりさんで、津軽海峡冬景色、どうも。上野初の夜行列車降りた時から青森駅は雪の中、北へ帰る人群は誰も無口で、海鳴りだけが聞いている。私は一人、連絡船に乗り、凍えそうな顔で見つめ泣いていました。ああ、津軽海峡冬景色。